ほぼこの伊豆市川とこの丸山川本線が合流するところで、ここは日本海ですね、うん、でこの間というのはもうほとんど勾配がないんです。確かにあの形は川ですよ、堤防と堤防に遮られた川なんだけども、うん、これはもうほとんどもう 海の延長線上というか、海域のその延長線上と、普段はねまさに滑り台ですよ、うん、滑り台のそこのタッチするところがここですよ。地形的に洪水というのは地形的に起こるべくして起こってる、うん、今にこう始まった話じゃなくて、川の流れを人工的に変えることを水を直すと書いて治水と呼ぶ。川はどこも病んではいないけれど、住む人々からしてみればしょっちゅう氾濫する川にはしかるべき治療が必要だった。川の流れを大きく変える治水工事の後、自然の流れから切り離された支流は溝のように町のあちこちに横たわり、それらは廃線と呼ばれた。おはようございます。おはようございます。朝早くすいません。いい、じゃあ映写室になりますか。あ、いい。さて、もう少しするとこの映画はおしまいです。映画が終わると明かりがついて映画館は明るくなります。そしたらさっき入り口でお渡しした地図を持って町へ出てください。そうだ、そう。雲は触りすぎるとうまく浮かなくなるんだ。だからあんまりこだわってやりすぎるのも良くない。うん、この前作ってた星の形が浮き出てる雲なんて言うんだっけ。統星雲。時々空で燃えてるやつは発火雲。同じ雲が重なってるのは双星雲でしょ。そうそう、創生雲は難しいんだよ。同じ形を作るのがね。空に上がった時にほどけていく速度も揃うように編まないといけないから ね。この途中の雲の編み目すごく綺麗。それはまず糸がいいんだよ。ここの気候と雲糸職人がいい仕事をしてくれるからさ。この細さを均一に作れる雲糸工場はもう2軒しかない。雲も物によっては機械入れて大量生産できるけど、うちみたいに手でやるしかない雲もあるからね。あんまり作り置きもできないもんね。消えちゃうし。雨が上から降ってきた時に、降った雨がどっちの川に流れるのかと。ロサンゼルスと同じくらいの面積らしいです。で、その面積に降る雨の水が全部丸山川に流れ込んでくるというわけなんですね。じゃあ斉藤さん、丸山川の特徴をもう少し教えていただけますか。こういう路地を背張り線って言うんですけど、こういうふうに家と家の間に隙間を作っておけば、もし火事が起こっても燃え広がらないし、あとこの辺すごい雨とか雪が多いじゃないですか。今日はあの結構晴れてるんですけど、冬は特に重たい雲に覆われて雪もたくさん降ってきて、でそういう雨とか雪をこの真ん中の溝からうまく流して流れていくようになってるんですよね。
ここには不幸なんてないでしょ。ダイヤが欲しいわけじゃないのよ。40万の女にダイヤは不要ね。10ドル以下の贈り物ならいただくわ。でもそんなものあるかしら。ですね。川森の歌。そうだな、水害はずいぶん防げるようになったけど、ちゃんと川を見てるやつがいなかったら今だってすぐ水に浸かるさ。そりゃそうだ。自然のものを技術でどうこうするってのはまあある程度可能だが、もちろん限界がある。もともと土地が持ってる性分ってのは変わらんからな。サラデダニー、月は悲しきものなるに。俺はもう長いことここにいて、毎日こうして川眺めとったら、ちょっと俳句なんか読んでみるかと思うようになって、いやいや、初心者だよ。人に聞いてもらうのは初めてだ。でも一人で作ってるだけだとさ、本当の意味で俳句を作ったことにはならんのだって。入門書にそう書いてあった。俳句はたった17音で、なのに3分の1は季語に取られてしまうわけ。そしたらもう言いたいこと言うのに全然言葉が足りんだろう。つまり俳句は鍵みたいなもんで、読んだ人の想像が広がっていかんことにはただの文字でしかないということになるんだな。
春ののにブルドーザーの輪立ちかな。川淵のゴミの目立ちて水ぬくむ。この辺りはちょっとでも雨が降ろうもんならすぐ水がついて、家の窓から魚釣りできるくらいだったよ。2、3日して水が引いたら、その後石垣にへばりついた水草やら泥から生臭さを超えた異様な匂いがしてきてな。川を直す前は3年に一度くらい床の上まで水に浸かる大洪水が起きた。もちろんその度に後は大変だったが、この土地に住む者の宿命だからもうしょうがないしょうがないってみんな割合悠長に暮らしてた時代もあった。
Thank you.